平和だ。ちょっと平和な国でデイリーやっていきたいと思います。 Hello guys I'm gonna do daily quest first then I play event today. I mainly play eventいやー、ピースフルワールド、ピースフォーワールド。にしても今日のエイペックスは本当によろしくなかったな。この前の方が良かった気がする。てる間は変えられないか。これついに心中がデビューできたということで、みんながそばにおとなしくしやがる。なんかみんな星4なんだけど、なんかこのパーティーめちゃくちゃ強いんですけど。本当にせっかちだな。今日はちょっとせっかちだったかな。そんな気もする。今日はちょっと冷静さを失っていた感じもしますね。このゲームじゃなくて。あ、もういつもこれ話しちゃうの。これいつも話しちゃうんですけど、自分だけかな。お？アントニス、風だ。I see。わあ、痛いぞここ。あ、いたたたた。全力攻撃だ。熱々でしょ？熱々なんだけど。雨描き型し。股間奥義。おとなしくしやがる。すまんすまん。なんか。うん、ん？ちょっと上の敵さんが、はい、オッケー。上の敵さんが原因で話しかけられなかった。あ、そうだ、ちょっとあれを変えなきゃいけない。これでいいかな。オッケー。
前って本当にせっかちだな。いやそうなんす。あとカメラワークがなんかすごく難しい。上手い人はなんか無駄なカメラワークがない気がするんですよね。原神もエイペックスもだけど、なんかちゃんと見るべきところを見ているというか、あっち見たりこっち見たりで、みんながそばにいてくれるわ。助けて、食材が襲ってくるわ。師匠の技を食らいな。歌よ西止まれ。この剣はわかるかい。いやもうまだ全然アーディアフトが完全じゃないんですけど、それでもなんか強いんだけど、なんだろう、このパーティーみんな動きが軽い。この瞬間お前は永遠を手にする。全然お強いですね。もしかしてこのパーティー強いのでは。ダメージは細かいんだけど、なんかダメージは細かいんだけどデイリーとかすごいすぐ終わる。あ、まずいエーペックスのジャンプをしてしまった。回早いしな、足が明らかに早い。星と深淵、オッケー、そう、レッツゴー。Let's do this event. What? What is this event? I don't know this one. これ知らないけど、これ昨日なくなかった。なんだ ?Dream of Bloom Remaining 5 days 9 hours。 これ俺これしか知らなかったんだけど、とりあえずアーティファクツが必要だから、もう今回はもうコンデンストレジンにする。もうしちゃう、これにしちゃって、それで
イベントやってきます。ちょっとなんかこの お茶のところはなんか早く解放しといた方がいいって聞いたんだけど、 Anyway Let's do this one。 また長かったりしないかな。それか Or I have to do a lot of quest。 よし Let's goジョーニーとツルミ。ツルミ？なんだって？これはもしかしてイベント進まないパターンがまた始まってしまうのではないだろうか。一瞬にしてちょっと不安な感じになったんだけど、またあのクエスト終わらせてくださいみたいな、 Please finish this quest first とか言われるんじゃないのこれ。 Hello thereTravel will meet again. Your list commission complete record has been given by... 親切ね。で、ノーアリーコンタクト。All the branches of the type. It will be so humble. Your exploits in Monster Unreal are known to us.リーグでもモンスターとでもあなたの活躍は有名だったわ。Actually, we'd like to consider working on a relatively simple investigation. 簡単な調査をお願いしたいの。The area to be investigated in on... まずい！俺まだ解放してないぞ。鶴見アイランド。The weather on the island can be considered quite unique.And it is shrouded in fog all year. その島の天候は年中霧に包まれてて、でも investigation should still be relatively safe. というこの、でもちょっとなんか攻撃しちゃったっけな。霧があるけど比較的安全な指令だと思うの。The guild normally sends more experienced adventurers to take up this task.But this time, the adventure we sent canceled the commission. アドベンチャーを冒険者送ったけどキャンセルしたんだって。He did not elaborate much as his reason. ちょっとわかんない単語ですね。Just stopping in time to say that it was beyond his abilities before giving it up. 諦めちゃったのかな。But after this adventure forfeited, なんだThis commission ended up idling here to quite a while without anyone to take it up. The commissioning party has asked after it several times already. When then, I thought we should probably send an adventurer with exceptional survival skill and experience.なんか新たに人が必要になったのみたいな。なんかフィッシーってどういう意味だったんだろう。鶴見アイランド is quite far off the beaten track and the guild knows precious little about itWell, we can work around this and decrease the commission's requirements a little. If you should encounter any particular pernicious danger along the way, you can return to ask for help. 助けを求められる。 By the wayThe person who posted this commission appears to be a researcher from the Sumer Academia. He originally intended to investigate the weather on Tsumi, but ran into some problems during the research. なんか、ツルミアイランドの気候について調査している人がいるけど、その人もなんか
調査中に何かランイントゥー何か問題を持ってしまったのかな。 That's why he posted this commission. ポストって何だろう、投げたってことかな、わかんないな。 If I'm not mistaken, he has forked out the lion's share of his research grant. So the rewards should be quite sizable.なんか I will take it とか自然な流れで言っちゃうじゃないですか。 Thank you for your なんか依頼を受けてくれてありがとう。 Please do safe as you investigate. However, I wish you all the best. 気をつけてね。でもベストを尽くしてくれることを願うわ、うん、さあ No はちょっと待って、これどうやっていけばいいの、真っ暗なんですけど。 How can I go there? Should I? Should I finish some Archon quest again? Narukami Island Exploration Exploration Progress 30%No. Do I have to? どうせ言うんじゃないの ?You have to finish 何々ブラブラクエスト。随分と長いしたな。そろそろ体を動かさないとカビが生えちまうぞ。これからなんか。アーコンクエストに長居しなきゃいけないような感じもありますが、なんだ ?What is this? あ、これはあの、another これいけないんだけど、Go to the designated location to investigate. Catherine of Adventure Guild is currently puzzling over a certain commission. なんだこれ ?What is this? えいし。シャーズ・カオス・プロスペクターエイシャークリエイテッド・オン・ザ・サイド・ワイル・リサーチング・エンシェント・レリックス It can be used to detect such ancient relics buried underground 地下に埋められた何かを探査機みたいなものなんだ。で言うて探査機みたいなものは分かった分かったんだけど分かったんだけどその前にI have to go to Tsurumi Island. It's emergency for me. It's me. I have to do. でも this is story quest. ん?これは this is world quest.ほら、アーコンクエスト、ノーアクティブクエストだ。The Illuminated Beast of Secrets。これは多分、理由だな。これはなんだ?パピリオン、キャロニッツチャプター、アクト1、The Mysterious Wanshan Parlor。Wanshan Parlor?Head to site Gan you trail and speak to her. This is Liyue too, I think. これは Liyue だと思う。No Mare Stone, Historia. あ、これだ、これかな。ん ?Or this one? Euthymia. What is Euthymia? But this is near here. This location is near here.これなんだ ?Strange Sites, Stolen Souls, What is this? Historia Antique Chapter Act. あ、これは、ダハハハとかいうやつかな。Probably, あの、ロックエネミー、This is the Rock Boss. I think this is the, this might be,Your adventure has some content for now. You and Paimon decide to pay the statue of the omnipresent god a visit.
ちょっと I'm not sure but、I have to finish this one maybe I'm not sure but this is、the next story of、Inazuma I think Go to the statue of the omnipresent もし雷の剣について天領奉行の力を借りることができなければ非常に危険な状況に陥る可能性もある。What is he talking about? 何について話してるのこのトーマは。If the 天領 commission won't assist in, the, in dealing with the thunderstorm, with thunderstorm, あ、嵐だから。もしかしたら。我々の本心じゃない。Unwilling to do our part. 人手が本当に足りないんだ。We just don't have any spare hands right now. I hope you can understand. そうですよ。Exactly. だからこそ話し合いが必要なんです。So, let's keep the discussion going and see if we... おーい、トーマー何かあったのか何かあったのか What's going on? 君たちか。ちょうど君たちが稲妻に残した影響について話していたんだ。We were just talking about what an impact you made in Inazuma. What a coincidence. いや。以前はヒイラギさんの手紙を送り届けてくれてありがとう。ヒイラギズレダーだった。お二方のご友人でしたか。So、friend of yours, 僕は九条家の次男である鎌治様の付き人です。一平って呼んでください。一平、call me 一平。call me つゆちゃん。Sounds like you're happy.、まあこれまでの三奉行の仕事は、将軍様のために情報を集め、指示された任務を執行することだった。For the shogun and carrying out and duties he assigned, but recently, 将軍様が声を告げられ、誰にも会わないようにしているんだ。つまり、もう俺たちの代わりに物事の判断をしてくれる人がいないってわけさ。There is no one to tell us what to do. 将軍様に心の整理をする時間が必要なのは、もちろん理解している。ライデン将軍ね。時期を同じくして、稲妻外界で雷が荒れ狂い始めたのも事実なんだ。おお、We all understand if the 将軍 needs some quiet time to gather her thoughts. Gather her thoughts で考えるんだ。The only problem is in the meantime, the thunderstorm out at sea has been getting wilder. I hear that storm represents the 将軍's will. その通り。将軍の意志によるものだと雷の規模や形態に変化が起きたことは一度もなかったけど現在それらが稲妻の島々に近づきつつあるみたいなんだおお、I see それって将軍に今稲妻を滅ぼそうとしている意志があるってことかそれともオイラたちに復讐を She wants to destroy 稲妻 nowOr is she her way of trying to get revenge on us? That would be a little childish. Are you really scared? That would be a little. まあこっちよくわかんないけど。それにオイラたちに復讐したかったら普通の雷でも全然十分だし。If she really wanted to get revenge on us, if she really wanted to get revenge on us.She could just strike us with lightning right here. Which is... かわいいですね、パイモンちゃんはやっぱり。そこは安心してくれ。俺たちが心配しているのは将軍様なんだ。今まで、あのお方の意志が揺らいだことなんて見たことなかったからね。The reason we are concerned is that we have never known theAlmighty Shogun's will to falter before. わー難しい。それにリーユエの神が近頃去ったことを思うと、どうもいい兆しには思えない。It's hard not to take it as a bad sign. それは難しいよ。Not to take it as a 悪いサイン。のように、
悪いサインではないというように取ることが難しいのか。雷が荒れ狂うのは将軍様の体に何か起きたからだと考える人も多い。ヘルスプログラムに合わないのは悪い影響を拡大させないためだとかなんとか。 That seems like a valid concern。 だから変な噂が広がる前にお嬢に頼まれて天領奉行と対策を練っていたところなんだ。もし混乱が起きた時に対処できるようにね。 We need to make sure。 対処する make sure。 We need to make sure we are prepared to deal with the chaos if and when it arrives。 しかしそうは言っても天領奉行の内部は今非常に不安定な状態なんだ。 Reality is that the 天領コミッションは他の家紋に対して苦情権の制御が効かなくなってる。 Huge internal instability at the moment。 Huge internal instability at the moment。 The 苦情クラン has lost control over over the other clans。 どうしてそんなこと。苦情家がファデュイと結託し稲妻を破滅に追い込んでしまった。あ、やっぱあれね、この前の鈴木の話ね。今は将軍様の裁きを待っている最中だ。九条家がファトゥイと手を組んだから、ただ将軍様からの命が下されていないだけで、天領奉行の人間が交代することは皆が分かりきったこと。簡単に言えば配下はもう命令を聞いてくれないのに、仕事は同じようにやらなきゃいけないってことだね。高雪様の体がまだお元気であれば何か方法もあったのではと思いますが、今あの時真相を見抜けず父を止めることもできなかった。そして父の代わりに当主の仕事をやってる今もなお内乱を鎮めることができていない。全部僕の力不足のせいだ。そんなことおっしゃらずに鎌地様、元気を出してください。ああそっかそっか。若旦那が戻ってくるまで耐えなければいけません。あのお父さんがね。ああそれもそうだな。兄さんも今切羽詰まってる状態だ。迷惑はかけられない。この人って九条さらの先ほどのことはまた後日話そう。お兄さん弟。僕は今誰旦那さん高塚家の当主高塚進むに会いに行ってくる。高塚進む、今この状況を統括できる人物は彼くらいだろう。高塚クランなんてあったっけ。ああ分かった。今後のためにも早く天領奉行内部のことを解決しておいてくれ。では僕もお供します。鎌地様。いややっぱり家系図みたいなのあった方がいいかもしれない。そうですか。でも雷のことも天領奉行のことも天領コミッション全部将軍が急に西洋を始めたことが原因なんだよな。このまま話を進めてもビクビクするだけで解決しないと思うぞ。 Maybe we could invite her out for a fight。 え、そんなことできるんですか。将軍様を。わからない。でも試してみる価値はあると思うぞ。出てきてくれるかは将軍の気分次第だけど。 We'll depend on what mood she is in。 なんとか糸口が見つかったみたいだね。じゃあ君たちにお願いしてもいいかな。みんな将軍様のことを心配しているんだ。もしあのお方に会えればいらぬ噂も自然と消え去ることだろう。ありがとう。また君に借りができたね。 I owe you one again。 こんな状況で将軍に会えるかもしれない人ってあいつしかいないよな。 I might have the chance to see the 将軍 while she 誰だ。こんな状況で八重美子ちゃんかな。じゃあ早速鳴神大社に行こう。さあ始まりました。おそらくスーパーロングストーリー。やっぱ八重美子ちゃんだな。八重美子さんに会いに行きましょう。I didn't hear from her。 What's 将軍's detail。お前って本当にせっかちだな。ハロー。よもや休憩時に神社の気品を迎えるとはな。
You're here. わらわに会いに来てくれたのか。欲しいなあやえみこちゃん。口は達者じゃが、目は嘘をつくのが苦手なようじゃ。何か用事があってはまあじゃが、その返答は少なくとも、わらわをいい気分にさせたことは確かじゃ。言ってみるがいい。何を聞きたいんじゃ。最近将軍が西洋を取ってるって聞いたんだ。それで稲妻外界の雷が不安定な状態になってるらしい。ガルンだって。噂によると雷は将軍の意思と関係があるから、みんな将軍の具合が悪いんじゃないかって思ってるみたいだぞ。 The 天竜 commission also needs her attention。 まあ何時らになら隠す必要はないじゃろう。どうした、雷電将軍なんかあったか。将軍様はあの戦いの後、はい、心がこじれて人が変わってしまったんじゃ。あら、こう、え、あら、まあ、ハラテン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 パラ、うん、テンテンパラメントはず。これなんだろう、性格かな。将軍様の力は日々衰えておる。何時があの時強く打ちすぎたせいじゃな。まあ、戦ってたからね。じゃああの雷を守っていたのか、将軍は。敗北は何よりも重い一撃。それにこの前わらわが会いに行った時、うん、うっかり三色団子と娯楽小説を忘れてしまってな。ああ、わらわの旧友よ。甘味を食べながら娯楽小説を読むことができず、心が乱れて泣きわめいてしまうとは。あらま、かわいそうに。そんなことで泣きわめく神がいるか。It's not beyond the realm of possibility。 まあ、まあ、まあ、いや仕方ないじゃろ。わらわからすれば、何時らの心配はわらわの嘘と同じように無意味なもののように聞こえる。あれは永遠を求める栄じゃぞ。凡人の命などあやつからすれば主由に過ぎぬ。凡人に安否を心配されてどうしろというのじゃ。ってことは無事なんだな。 You are saying she's fine, right? 詳しい状況はわらわも知らぬ。 She said about the rest. 静養したいと言っておったし、 I have nothing to pressing that required her attention. So there is no reason to disturb her. I have heard about the thunderstorm though. As to the cause, is this not a thunderstorm?いささかありえないことでもないじゃろうな。オフトモアリズンとチェックのハー西洋中に会えるのは稲妻でもわらわだけじゃ。じゃがなぜわらわが何時らの手助けをせねばならぬのじゃ。浮世のすべてをとっくに見飽きたわらわの心を一体何で動かそうと。 Do it for the people of the 稲妻の人々のために。これは通行証じゃ。 Here is the pass permit. 門番の奥詰め衆に見せれば中に通してもらえるじゃろう。ああ、そういうところがあるんだ。さっきの質問は冗談じゃったが、あのように答えたからにはしっかりとやってもらうぞ。 Please stay true to your word and don't forget to get the pass permit to me after you have finished with it. どっかに何か雷電将軍に会いに行ける道みたいのがあるんだな。ここか。それでここから雷電将軍に会いに行きまして、貝足早いか。お将軍様は現在静養中です。オールマイティ将軍 has required。 本当にここにいるんだ。 No visitor allowed。 We have got a pass permit from Nico。 ご冗談。 Don't be ridiculous。 今まで宮司様が他の方に通行証を渡したことはありません。 To another person。 それがたとえあなたたちのように名高い旅人であろうとも、 Yourselves 将軍様はそんな八重宮司様を信頼しているからこそこの通行証に効力を。 Because of the trust that the almighty 将軍 placed in her and her alone。 なんか
これは本物。 This is very rare to forget it. Feel free to check with the... まあ、いや。わかりました。Then, 将軍様の命に従い、あなた方を止めるわけにはいきません。 I must not stand in your way. I must not stand in your way. 失礼しました。Apologize, please. どうぞ中へ。Please proceed.西洋中の将軍様に対してくれぐれも失礼のないようお気をつけください。Please make sure your behavior is in peace. サボということで、嵐が迫ってくる中、西洋中の雷電将軍さんにめっちゃ歩いてるし、なんかうろうろ歩いてるぞ。落ち着かない様子だな。全然歩いてたね。あなたたちどうやって入ってきたのですか。 How did you get in? 無断でこの地に入る者は直ちに排除します。待って、オイラたちだ。 It's us。 なんでまた敵を見るかのような感じになってるんだよ。 Why are you treating us like we are your enemies?Totally legitimate means. いけません。武力行使は禁則事項でした。とにかくお帰りを。私の西洋を邪魔しないでください。Forbidden。なんでもいいって。知る必要はありません。This is a no concern. This is my recuperation state.なんかちょっと変じゃないか。 The puppets will need rest and relax. Has he ever been like this before? 好みに休息は必要ありません。しかし私はあくまでも内なる者の協力者。西洋が彼女の意思であるなら、その願いに従うまでです。ってことは西洋は中の A が干渉してるんだな。でもなんでだろう。たとえ将軍が外で活動してても一心浄土には影響しないはずだろう。あんなに大きな庭園もあるんだし、西洋にぴったりな環境じゃないか。彼女の願いです。それ以外言うことはありません。Why not the bed there minds at rest? 今の私が外へ行っても、何もやることはありません。事務を処理しないのも、それをすることができないからです。 I'm also incapable of... できないんだ。どういうこと。全て禁則事項です。いい It has been forbidden. Please refrain from making a meet up any further. お控えください。 Refrain talking in this train. What should we do? It feels like this conversation is going nowhere. I will 病気かって。あなたたちでしたか。お久しぶりです。おお、出てきた。将軍は今都合が悪いので、私に会いたければ直接中に来てください。え、エイト将軍は別の人？何人いるんだろう。なんか4人的な話も聞いたけど。どうも、エイさん、おひさです。急にオイラたちを中に引き入れるなよ。It'll be hard to give us a little bit of a... あら、何を慌てているのですか？外の将軍は壊れちゃったのか？修理しないとダメなんじゃないか。Is the 将軍 broken? その心配は必要ありません。あれは私の意識。影はここに引きこもってるから、外で仕事させるための人形が将軍。私が一時的に停止しました。影がここに引きこもってるから。わあ、あれじゃもう本当にパペットなんだ。なんかでも変だったよ。変な将軍だったわ、あれ。これ本物のエイさん。いいのかな。ほら。も処理できず、私として振る舞うこともできません。壊れちゃった。
いっそのこと西洋を皆に告げたのです。おお。なんか。でもこれエイさん壊れちゃったって言ってる外の将軍壊れちゃったって言ってる。壊れちゃったから全部禁止になったって言ってる。言ったはずです。稲妻の永遠についてもう一度よく考える必要があると。あ、また考えてんのかこの人。それには時間が必要になります。あー、そういうことか。私が考えを終えるまでの間、元となる規則にのっとって動く将軍が間違いを起こしてはなりません、うん、I can't allow her to make any more mistakes。 なんかね、メガリレーやっちゃったもんね。それでメガリレーやっちゃったからもう止めちゃおうと。 While I'm working the thing out で、あんな風になっちゃってるのか。将軍にスイッチみたいなものはないのか。ありません。やる気スイッチ。想像した時は停止することを考慮していませんでしたので。それはやばいのでは。それに当時の私は、未来の私が将軍の運行規則を変える可能性があると考えた上に、そのようなことは永遠にふさわしくないと思ったのです。へえ。やることを変えることはあっても止めるようなシステムは積んでなかったと。厳しい完璧主義者なのかな。 You are so strict with yourself って言ってる。そのため予期せぬ事態に対する保険として、将軍は規則修正に対して非常に完璧な防御機能を備えています。私にとって人形の規則を直接変えるよりも、永遠の形についての考えが終わるまでいくつかの機能を一時的に停止する方が効率的なんです。ずっと永遠について考えてるよ、エイさん。この人、そういうことか。納得した。じゃあ稲妻外界の雷が荒れ狂ってるのは将軍の機能がいくつか停止したからなんだな。The thunderstorm is getting out of control. あ、getting out of control. 制御不能。The thunderstorm is getting out of control because some of the shogun's functions have been disabled. Disabled. 使えなくなっちゃったから。将軍の機能が have been disabled. 使えなくなっちゃったから。雷が荒れ狂う？それは初耳ですね。今度はあれじゃん。将軍と連絡が取れなくなったことによって問題が発生しちゃっていますよ、Aさん。知らなかったのか。ねえ。実は。Let us bring you up to speed。話して。なるほど。外界の雷がそのようなことに。厄介な状況なのか。操作の手違いで。そういうこともあるんです。後で私が将軍を調整すれば問題ありません。そんな目で見ないでください。こういった操作は今までにやったことがないんです。将軍の構造は複雑なもので、調整をするだけでも問題が出てくるものなんです。ものすごい目で見てるね、はい、そんな目で見ないでくださいってものすごい目で見てるね。絶対できるんだろうなっていう初めてじゃない、こんな顔するの。面白いですね。これは言い訳ではありませんよ。ええ、事実を言っているだけです。一番大きい声で言ってるかも今、エイさん多分。大丈夫、気にするな。気にするな。それでいいんだ。怖い。あんな目で見ておきながら気にするなって。そりゃ気にするよ、あんな目で見られたら。進むべき方向は見つけたのですが。方向見つけた。未だに矛盾が存在しています。There are still contradiction. Contradiction って矛盾なのかな。しかし、それほど急ぐ必要はありません。慎重さを欠いて。
結論をせいてしまっては本末転倒ですので。 Come with us, get a change of pace。 一緒に来いって言ったら、えって言われた。みんな将軍の元気な姿を見れば、外で噂されてる憶測とかもなくなると思うぞ。一回出てこいと。それに場所を変えて気分転換すれば、新しい考えが思いつくかもしれない。あ、チェンジオブシナリー、景色が変わったら give you some fresh inspiration だって。私にこの一心浄土を離れろと。ここが一心浄土だったんだ。そっか、 The plane of Azure。 一心浄土って何なんだろう。 It might be everyone some。 確かにそうですね。あら、今の将軍は私の代わりに事務を行えないので。On my behalf で代わりにだ。The 将軍 is currently unable to take care of business on my behalf。 わかりました。外に行ってみましょう。気分転換に行くのですから、私のことはエイと呼んでくれて構いませんよ。堅苦しい呼び方はあまり好きではないので。あれだけ出てこなかったのに。ねえ。たちの目の前にいるのはエイの意識だろ。意識はここから離れられるのか。もちろん方法はあります。自分で自分を監禁するような真似はしません。 I would never subject myself to imprisonment voluntary。 プリゾンメントわかんないっすね、まったく。おお、じゃあもう心配はいらないな。これからはオイラたちがお前のガイドだ。ガイド？何ですかそれは。今の田舎まで何が美味しくて何が面白いか監禁紹介してやるってことだ。難しい英語。 Thank you カロペンさん。英検これさ、全部もし本当に理解できたらさ、英検1級とか取れちゃうんじゃない？それ言い過ぎか。準1級か。1級は無理だけど、これ全部普通に読めたらさ、懐かしい匂いが漂ってますね。準1級ぐらいいけない？ダメ？ 2 級ぐらい？しっかりとした感触が。気分転換とは言いましたが、どのようなところに行けばいいのでしょう。Where should we go? 2級より 100% 上ですな。2級より上だよね。準1だよね。なんか1級はもう桁違いなのは知ってるんだけど、頑張ればやっぱ2級より上なんだこれ。なんとか2級あるかな俺。2級はゆたって高校卒業程度。本当、俺それでも、あ、でも単語なんか使わない単語出されたら怪しいな。でもさ、高校卒業程度でさ、普通に日常会話できる人あんまいなくない？みんな受験英語ばっかでやってるじゃん。お前って本当にせっかちだな。なんかさ、これいないですね。いないよね。無理だと思うし、なかなか。俺も持ってるけどできないし。え、すごい持ってるんだ。すごい。なんかさ、今のイベントでさ、ここに鶴見に行けって言われちゃったんですよ。緊急事態ですよ、本当に。だからよくわからないから。ここが今の市場ですか。雷電将軍の話を進めてるんだけど、すごいな、カノフェさん2級持ってるんだ。俺も受けた方がいいかな。This is a… それ雷電将軍の伝説任務では、わら。え、ちょっと待って街の店もやる必要ありましたっけ、わら。マジで、本当に本当に助かる。将軍様、どうして将軍様がここに？
本気で言ってる。病気じゃ。どうして急に。どうやらここの人たちを。俺が病気になっちゃうよ本当に。これやらなくてよかったんだ。将軍様が急に。What to be accepted? いや、わかるんですけど、笑う。でもこの前なんか引きこもってた将軍をなんとか出してメガリレー終わらせてパートゥイ追い返してでも神の目は取られてでなんかもう一回将軍がなんか新しい永遠見つけるあーそうか確かにキャラクターストーリーだもんねイースタラスそうだからねアーコンクエストなかったんですよ将軍が処理すべき情報や下すべき指示はとても多いため自ら出向く時間がないのですねえ朝顔をここにつけてんの可愛くないんですかねこれ朝顔だよねねえこれそれに将軍は休息がいりませんので髪めっちゃ長い暇つぶしや気分転換をする必要もありません膝裏下まである髪の毛あずっとあれかあの部屋にいたからかだからその分ずっと髪伸びちゃったのかななあどうする一旦ここを離れて、ね、騒ぎが収まった頃にこっそり戻ってくるかどうしてですか私は何も面倒を起こしに来たわけではありません気にする必要はあり心配してるのはここにいる一般の人たちの方なんだけどすごい心配してそうな顔。まあ、Never mind. This is definitely seems like your style. 結構明るいんですよね。この今も民たちは交渉にモラを使っているんですよね。もうモラのシステムを変えてくれ。本当にモラがなくてもいいように歩くの？これは今も昔と同じだ。キラキラしてて魅了されるよな。って待てよ。まさかエイもモラがないってことはないよな。勝利が持ってなかったもんね。一心浄土では需要がありませんので、何か品物が必要な場合は奉行衆に送ってもらえばいいのですから。しかしどうして私もなんでしょう。勝利が持ってなかったから。皆さん規律正しく過ごしているようで、あなたの言った賑やかが全く感じられません。おや？この屋台は何を売っているのでしょうか。ちょっと待って。将軍様の前で賑やかになれないよな。見たことのないものですね。どうしよう、カロペンさんこれじゃないのかな。あやべ始まっちゃった。将軍様これは失礼いたしました。みんなわかるんだ。そうかしこまらず、本日は気分転換に来ましたので。 I'm just here to look around. I'm having a change of pace. あなたの売っているものを私に教えていただけますか。もちろんです。僕がここで売っているのは食べ物です。たこ焼き、団子、それと牛乳とか。牛乳、ああ温泉入った後また牛乳飲みてえな。Sounds like kind of like the other one。 あなたの感じ取った変は僕がわざとつけた特色なんです。城には悠久の歴史を持つ老舗がたくさんあって、僕が何を売ろうとそれらにはかないません。ですので僕は目新しい組み合わせを作り、お客さんに新鮮な体験をしてもらおうと決めた。例えば僕が最近開発した団子牛乳。団子を練りつぶして牛乳によく溶け込ませたものです。味もさることながら全く新しい奇妙な食感も楽しめますよ。団子に牛乳、うーん、聞いたことがありませんね。もう申し訳ございません将軍様、決して永遠に意見があるわけではありません。かしこまらないでと言ったはずです。なんだっけ、そんなに敵と戦うイベントやりたいんです。なんだかは、なんか鶴見に行けって実は僕も思いついたのは偶然でした。
ある日友達がお客さんにカロペンさん終わったこれ団子を作りすぎてしまったらしく食べきれないからと僕にくれたんです。しかし僕にとってもなんで俺今団子の話聞いてるの。僕の店でも牛乳が売れ残っていることに気づきました。なんで団子ミルクの団子も牛乳も日持ちしない状況だったのです。そこで試しに2つのものを混ぜてみたところちょうどいい塩梅で混ぜることで意外にも偶然からなるもの。あ、チャンスコンビネーション面白いですね。 May I try this drink? 将軍様にご興味を持っていただけるなんて。はい、もちろんで。飲み物だったのこれ。この話を終わったらちょっと任務一覧見せてください。それとあれもっちりとした食感もそうだよね。不思議な飲み心地ですね。飲んでんの団子。どういうこと、どういうことこれ。俺団子の中にミルクって今まで言ってなかった。ミルクの中に団子成分入れてない。なんか飲んだってことは。そうだな、飲み物は飲んでるのになんか食べてる感じだ。おかゆみたいな。ま、どうであれありがとうございます。こんなに美味しい団子牛乳さぞ売れ行きもいいのでしょう。いえ、その実は売り上げは全然。ちょっと尖ってるよね。よくないんですか、どうして。なんでここさなんで今アップ入ったんだろう。面白いですねその実際に飲んでくれた人の評価は結構いいんですが、ほとんどの人がこの組み合わせをおかしいと思っているようで。ま、別に将軍様の感覚がおかしいということではないです。お気を悪くしないでください。まずい、やられる。それなら簡単です。シャブ業の人に何百杯か購入してもらい、一人一人に配ってもらえばいいでしょう。なんか団子に牛乳を混ぜたものだったらなんかいいかもしれないけど、飲み物となるとちょっと話が違ってくる感じになる気がしますね。いえいえ、将軍様、それはいくらなんでもやりすぎかと。ウィダインゼリーみたいな感じなのかな。やりすぎですか。皆さんにも試してもらいたいと思っただけですが。それは至極当然なことです。すごい将軍パワーですよこれが。甘いものが好きだと聞きました。ミコはグリズミオンです。ミコも知ってた。やはり甘味は気分を良くしてくれますね。そういえば以前ミコが言っていたのですが、八重堂を立ち上げて娯楽小説を。それでいつも私に自慢していたのですが、私にはそれがどんなものなのかすら分かりません。じゃあ欲しいって言ってたんじゃなくて、私をそこへ連れて行ってくれませんか。なんか勘違いしてるんだな。八重美子ちゃんの間と八重美子ちゃんと将軍の間でもなんかちょっとレッツゴー&ハバルケ。ちょっとすみません、長くなっちゃったんだけど見てみれ。こんな感じでございます。I want to play this one Go to Quest でナビゲートにしたらさ、ここになっちゃったのよ。ここって鶴見って言うんだね。なんか全然まだだから鶴見に行けないから。え、ちょっと待って、これ行けるもしかして。船乗って。船で行けますよ。ありがとうクロペンさん、マジで本当に俺ずっと雷電将軍やってた。クロペンさんが一言もコメントくれなかったら一人でずっと雷電将軍の話進めてた。そうなの、もうあれだよ。なんか本当だ。はぁ、Thank you so much。 全然いけるんじゃんこれ。
じゃあ、雷電将軍の伝説任務やってるんだえやんって思って見てました戻ってもいいけど、カロペンさんが好きだったら、そしたらイベントやりたいからって言ってたから、うん、わらわら。そう、なんかどう2 days 8 hour left なんだけど、2日間でやりきれって言われてんだけど、これさ、もうダイレクトにくっそ遠いんだが、どういうことこれ。めちゃくちゃ遠いんだけど、音楽変わっちゃった。これもうこっちにダイレクトに行った方がいいかな。もうなんか向かって左の島とかもう行ってる時間ないよねきっと。ああ綺麗、夕焼け綺麗ですけど、すごく。え、ここってさ、前から行けたってことなんですかね、そうしたら。俺なんかアーコンクエストやって、そうしないと鶴見が解放されないのかと思ってた、ずっと。ただ行けるとは言ったけど、行こう、問題ないでしょ全然。だってアーコンクエストがもう全部終わってたんだもん。上陸できるだけでね、もう上陸できればノープロブレムじゃない。なんか鬼ヶ島みたい、鬼ヶ島行ってるみたい。なんか奥に進もうとするとそれ用のクエストやらんといけんです。終わるんかな。じゃあお団子の話を聞いている場合ではなかったのでは。すごい遠い。終わるかな。あれか、なんかストームテラーみたいな、なんか風の壁みたいなのがあってさ、行けなくなってるってことですね。クエストしないと。なんか、あ、なんかあるよあそこに。なんでこんな遠いの。カロペンさんはそのエイペックスはどんな感じなんですかね。俺ボルトが強いと思ったんだよね今。あのエイムが悪いからさ、それで。まだ銃戦も遊んでないっす、わら。あ、それでシルバー1なんだ、すごっ。俺今日12、3戦やったけど何も変わらなかったわ。ミルに降りてばっかだったから。なんかあのね、恐竜がいっぱいいる真ん中のところはね、なんか先生とかはシルバーにスタートすよ。あ、そっか、敵強くない？なんかみんな上手くなりすぎちゃったのかわかんないんだけどさ、アイペックス。何この気持ち悪いカニ。紫なんだけど。なんか。シルバー派弱いですね。あ、ほんと？俺シルバーもなんか強かったんだけど。何これ？
ライデン将軍の形してる。The world opened itself before those with no... 多分やってるタイミング。へぇ、やってるタイミングか。そうか、もうみんな上行ってるんだと思います。あー、I see。 でもみんなそんな進んじゃったのかな。でもカロペさん上手いからな、普通に全然の俺より。なんかもう接近戦になるともうほんとダメなので。あれ、船は あとさ、なんか夜10時とか。俺も鳥でチクチクしてただけなんで、わら。俺全く当たんないんだけど、あの武器どうなってるの。全然今日のひどいですからね、本当に本当にひどい。もう霧やめてもろって見えないから。俺いつでも待ってるんで、見るで。ちょっと時間帯が早くなっちゃってあれですけど、まあなんなら問題はその放送の時間が問題なだけであって、ちょっと声は出せないですけど、ディスコードのあれで夜でも別にやってれば少しは。あ、初めて来た。ねえ、同じぐらいのランクだもんね、今。初めてこの敵。ちょっと。心中がまだ育ってないんですけど、このパーティーめちゃくちゃ強かったんだけど。とりあえず、初めてだから。いつものパーティーで行ってみたいと思います。ここ霧晴れてるよ、よかった。これ倒せばいいの。ちょっとリングフィットアドベンチャーしながら聞きます。あ、全然。じゃあ俺もこれ倒してる。そんな強くない。あ、そいつ倒すだけなんでいけますね。よかった上田だ。なんかなんとかロボみたい。じゃああのあれか、本当に霧がかかっているところというか、え、何回生き返るのこの人。でもレポートトゥーバックキャサリンってなってる。とりあえず戻ってみるか。その前にちょっとあれだな、I have to touch the waypoint. よいしょ、出発。
まあでも一回切れてしまえば確かに。そっか、ここのモヤモヤの中がいけないってことですか。よかった。なんかプライモジェムがプリモゲンが結構いっぱいもらえるっていうか、そこそこやっぱりお得だよって聞いたから。 So, We met this ruin We met this ruin grader that won't stay dead. そう、死ななかった。 As soon as ruin grader that keeps getting back up, how many times it is broken down, the person who committed the bet didn't stay up. そんなこと言わなかったわ。 No wonder the previous adventure looked so upset. ああ、だから前の冒険者は怒ってたのね。They must have been stamped by the strange ruin. Stamped? You should really behold the success ahead of time. I'm sure that I remember Mr. Hosseini. Mr. Hosseini さんが That should be honest clear details commission. How could unclear wording missing contact. It seems that more and more people are writingcommission that this way. How are we supposed to give adventures work like this? Seriously, sounds like it's been rough for you.、なんか、今朝にもよく分かってないんだ。I'm worried at least. Other stuff for process would commission there needs to guild more clearly. My apologies, I spoke out of turn. Regardless, I believe that the best and commission director and explain the situation with the reviving 生き返るガーディアンをちょっとキムに彼に聞いてみるよって言ってる。 If he believes that we can continue もし彼が調査を続ければなんかわかるんかな。まあよくわからんけど、I live in matter of concern. ホッセイニさんを、ホッセイニさんとこ行かなきゃいけないので、さすがに。もう、リオナまで、はぁって言ってる。とにかく、anyway。いたいた、目の前にいた。While resting on Tsurumi Island, well, hello there.、I just received a statue report from the Adventure Guild and was just wondering if the one who had taken the commission up as if it was. I know what you are going to say. Miss Catherine was just haranguing me back there. I told her that I know doesn't.ちょっとは知ってるんだ。Would I correct to say the ruin god with regenerative powers at the invisible realm? やっぱ生き返るんだ。ルインガーディアが、ルイングレイダーが。もうリバイブイットス。なんでそれ自身がリバイブするのかわからんと。When I came to Inazuma, I was fascinated by the ever foggy dream.霧のあるツルミナアイランドにすごく魅了されたけど、I even went to 個人的に調査したわけじゃない。じゃあこの奇妙な霧はアイランドにグランドリサーチ近づきながら Each of the attempts to go deeper and island have ended in abject failure. I haven't made any progress at 全然わかんねえんだと。とにかくIt was thinking that I discovered the earth was not shrouded って、shrouded って影だね。shrouded in fog. And that ring, shrouded って有名な人いるし。しかしながら、I was sufficiently prepared for such an encounter, so I had to leave in a hurry after coming ashore on that island. So though I did seeThat ruin grader. I didn't get a good luck at it.
I didn't mean to deceive anyone. Not necessarily encountering unknown circumstances is part of both research and adventure, is it? わかりません。何を言ってるのか。That I said I did give some things and it turned out I don't have some idea as to what might I have. なんか起こってるの。なん、ハイポセシス。はい、仮説か。ハイポセシスって。Here is my hypothesis. 仮説なんだけど、I believe this ring grader. あのリングレーダーがいくつかの自己修復モデルをその中に持っていて、それはエターナルパワーソース、永遠のパワーが源になっていて、それがその機能を通常的に、じゃあ、あの自己修復には永遠のパワーが関わってるんじゃないかっていう仮説をホセンニーが持っていると。More advanced than a usual ruin graders you will meet, we could consider it special anomalous model even. Ruin graders are autonomous power by chaos core. Once there's cores are damaged, chaos core を持っている the machine will lose ability move their own power. Chaos core を攻撃したらもしかしたら倒せるかもね。It comes the eternal force, which is going to be might be the ley lines. Which I strongly believe might be ley line みたいにってこと？ I don't have some experience in the study of ancient civilization utilize energy according to the text. なんかによると、There were once machines that could function in perpetuity. わからない。If such records are reliable, もしこれが信じられる、信用できる記録ならば、This special ruin grader could have been an important product of the ancient research into energy. You need to stop to somehow and conduct detailed research in its inner working. 内部構造の内部の働きをちょっと調査しなきゃいけないね。他に考えはねえのかと。Any ideas? We have about three solutions. 3つも解決方法があるの。Two of which have rather slim out of working out. よくわからないですね。Let me think. Before coming to Inazuma, I'd learned to have a few.Realize shipped along to surface research materials on few new topics. Not long before you came. 日本語言ってくれないイベントはマジできついっす。Manage to get them. なんか言ってる。Among them, there are few ancient tools. As plasma spikes in them, lonely technical, they can be used to.Disrupt to the flow the ley line energy. Ley line のエネルギーの流れを阻害するようなツールがあって、which can be used to cut the flow the power this anomalous ring guard model. Unfortunately, this set of the parasina's spikes seems a little.フォールっていうアトザモメント壊れてるみたい。ザ・リート・オブ・バンピー・ボイズ・パー・アンド・アワー・ソリューション・ディスニー・プラブル・アンフォーセン・サーカムスタンス・アパート・オー・アンド・パラセル・オブ・リサーチ・アンデイ・ウィー・ジャスト・ニー・トゥ・ゲット・ユース・トゥ・デム・ソ・アイ・バス・テンキング・センス・ウィー・ボス・ニー・トゥ・2つ必要。スパイクが2つ必要で、We can team up to get them repair. 修復しなきゃいけなくて。Come on, don't there. Let's call it an alignment of object itself, shall we? Anyway, I will not do harm. I will not drag the Academia's good name through the mud. Alright, I'll... お腹痛くなってきた。Wonderful. Here is to our partnership then. The key,
difficulty in maintaining parasimia spike。 なんか parasimia spike っていうのがスペシャルマテリアル used in its component which makes them quite different to mass product produce。 Usually we just candy。 なんか何かレリックを修復しなきゃいけないけど、そのためになんかその要素がエンシェントレリック、古代のお守りだっけ、レリックって。古代の守り、 You should probably find、 まず見つけなきゃいけないアーティファクツが、アーティファクツ見つけなきゃいけない。 You need to worry about being able to find those ancient relics を、古代お守りをなんか見つけなきゃいけない。After all, have and handy to improve the face of our search。 それからなんか考えなきゃいけない。で、このデバイスはアエシャーズカオスプロスペクターとして知られており、The details of how it works、 動かし方はすんごい複雑で、So I shan't elaborate here。 なんかよくわかんないっすって言ってて、そのアヤセカオスプロスペクターっていうのは、あなたに discovered relic a ley line energy をディストーリションして、すごい、なんかレイラインの力が必要ってことかな。 Our most urgent task at the moment is used to it find component hidden the deep ground underground。 Once we have found enough components、 地下になんかあって、 The maintenance process can be begun。 メンテナンスが勝手に始めできて、この集めたやつっていうのが何日かすると、安定して、そしたら難しいんだよ売ってることが。ホセイニさん難しすぎる。 Then trying putting this glorious machine to work。 何を言っているんですか、わかりませんが。ああ、この持ってるじゃん、アヤシャーズカオスなんちゃらっていうやつを持っているから、原神の流れからするととりあえず装備してとりあえず装備して、でなんかレイラインの話してたから、レイラインのとこ行ってみる。そしたらなんか動く、どうこの感。あんだけ複雑なことを言っといて、意外になんか結構これで動いたりしない？ iPhone 動いてくれると助かるんですけど、全然違います。これレイラインってこのことじゃないの？あ、ダメだ、全然うんともすんとも言わない。またなんか違うことやってんのかな。この状態では使えませんとか言われました。イベントページ行ってもろて。はい、すみません。あ、イベントディテールズ、めっちゃもう何語かわからん。わーわ、いっぱいもらえる。シシ160のサーベイサイトストームテラズライヤー。え、これをやってけってこと？用語証録、利益調査して。右のピンマークをクリックしてもろて。はい。ナビゲートを押してもろて。ありがとう。あんだけ難しい説明をしておいて。ありがとうございます。本当に本当に非常に助かります。シャドウオブエンシェントサーベイ、古代
古代の影を調査せよ。あと歯もらったものを装備してもろて。装備しました。イクイップ、アエシャのカオス、コントン、プロ、コントン調査具、アエシャのコントン。You can place up 3つのアヤさんのプロセッサーを置くことができて、 If you place 4つ目を置いたら、1つ目のやつは自動的にリトリーブ、リトリーブっていうのは多分消えて3つまでってことなのね。 After using なんちゃら使ってWill be placed in front of you and below、 自動的に調査が始まって、それ自体がで、なんか調査場所を AOE で表示してくれて、その場所を教えてくれて、そのターゲットが AOE で It will make general area the target、 なんかとにかくターゲットしてくれてってことですか。ポイポイ置いていけばいいのかな、ポイって。3つまで置けて4つ目以降は古いものから消えていきます。で、なんかこれ向きとかあるんですかね。あっちだよ、ダーティングマシンです。じゃあなんでもう This is ダウジングマシンって言ってくれればいいのに、なんであんなに読んだこれ。イエーイ、宝箱をもらいました。敵が出てきたら使えないんだ。Thank you。じゃあこれはまたお散歩雑談タイムということになるのかな。ここら辺かな。OK。お、なんか変な敵出てきた。西洋なる。あ、なんかしかもこうシールドで囲われてる。ここだ。Find Find Conduction Components Found。 これか、スライムコンデンセートだった。いや、スライムのかけらじゃなくて何かを見つけなきゃいけないらしいんだけど、これもまたまだ探せと。まだ敵に見つかったらよくない。あー、見つかってる。なんとなく容量容量は分かりました。あ、まだ戦ってるのか。あ、まずい。時間だ。あー、Thank you、カロペンさん。わかったわ。風よ、私に答えるのだ。あー、I will。これをずっと繰り返していけばいいわけね。あるのかな時間。でもこういう天気こそ、ここら辺かな、行動に適しているのだ。お、You can't activate this now. Look for it again。 なんて、また探さなきゃいけないのかな。
自分の設置したオブジェクトに引っかかる。なんだ、ジェネラルパースディダイレクショナルコン、読めなかった。これはめればいいのかな。あれ、このかけらを見つければいいのかな。いや、インベスティゲイティブサーベイがあって、データサンプリングがあって、ライブテスティングをやっていかなきゃいけないと。あー、ガレット分かりました。じゃ最初は簡単なのかな。2とか3がちょっと大変なのかな。うーん、やっと1個目ができました。レイラインっていうのはまた後で出てくるのか、それとも全く関係ないのかな。まあ、I have done, I have done today。 I will stream tomorrow and I will finish 原神イベント first, then I play Apex。お疲れ様でした。いやー、ありがとう、カロペンさん。俺、カロペンさんいなかったら、雷電将軍終わるまでずっとやってた。本当に。明日は、マジ、本当マジだと思う。笑だから、カロペンさんが、あの時に何も言わなかったら、ずっと雷電将軍だったわ。まあでも時間が、イベントの時間が少ないので本当助かった。だから明日は先に原神をやって、明日はお昼ぐらいからやるかな。先に原神をやって、それで、その後にApexでランクガンガン上げたいと思うんで、明日は本当ちょっと長くやるかな。あ、それかピアノやるかな。騎士団のみんなは真面目にやっているのだろうか。ただ心中がすごい強い。本当びっくりしてる、マジで今。なんで育ててなかったんだろう心中。まあ明日はちょっと神智の力も見れたら見ていきたいと思います。Thank you for watching. I will stream tomorrow again. ではまたね。あ、カロペンさん、明日 Apex ってできますかね、一緒に。ゲームやってるかな。じゃあもし気が向いたら Apex 多分できます。でも俺見るにしか降りないからさ、ほんと上がんないなって思ったらちょっと自分一人で行ってきますも全然ありなので、ちょっと見る。じゃあ原神の後に Apex やるので、ウォーミングアップをお願いします。多分午後になると思う。夕方かな。助かります、本当に。では、おやすみなさい。Good night.